はい、じゃあ始まりました。ハイチのダラダラジオ第78回でございます。で、今回ね、事前に告知してましたが、テーマ平成26年度卒業式ということで、去年からやらせてもらっているそのね、ダラダラジオの卒業式を行いたいと思います。とは言っても俺が話すだけなんだけどね。で、去年の聞いてる方はですね、聞いたことがある方はちょっと雰囲気が違うと思います。今年の卒業式、この今から話すことはね、あれなんか違うなって思われるかもしれないんですが、気持ちを作ろうというか、作って話すのは好きじゃないので、本当にこの卒業式を取ると決めてから、どういうふうに俺が思って今日に至って、こういうどういう話をするのかっていうのをね、ぜひ聞いてもらえたらと思います。で、まず、去年ね、同じタイトル書いちゃったんですよ。平成26年度卒業式って、計算間違ってね、去年は25年度だったんですが、で、今年が26年度卒業式ということで、今年もダラダラ祝辞、そして1年経って思うことと、そういうのをね、話していこうと思います。で、去年バックに音楽を流してたんですよ。ピアノ演奏のやつを流してたんですが、今年もね、それはしたいんですけど、ちょっとね、音源を拾うのがね、なんかできなくなってしまって、なので、これを撮った後に編集までに、こう音をね、拾える状態にできれば、流してるかもしれないんですが、もしかしたらね、ちょっと拾えなくなったら、去年の同じものを使っちゃうかもしれないんですけど、ちょっとね、その辺は、臨機応変に考えてもらえたらと思います。じゃあ行きましょうかね。で、まず、いろいろお伝えしたいことが、伝えたいことはあるんですよ。あるんですけど、まずはひとまずね、皆さん卒業本当におめでとうございます。今年はちょっと状況が変わってて、中学3年生の子、が中心ね、一番多いと思うんですけど、高3の子と、あと専門学校とか、あとはね、社会人になってからの、看護系の学校のね、卒業された方なんかもいらっしゃると思うんですが、どの立場であれ、本当に皆さん卒業おめでとうございます。で、今回、何がね、気持ち的に変わったかっていうと、卒業式をね、これは取ろうっていうのはもう事前、去年のうちから決めてたんですよ。もうまた来年も取ろうと思ってたから。で、3月になって、そろそろ卒業式を取ろうと思った時に、何を話そうかなってちょっとやっぱ考える。去年もね、これは最初に伝えたんですけど、このダラダラジオ卒業式に関しては一発撮りを決めていて、そうだから今回もね、ダラダラなって、あれグダグダ、なんか途中黙っちゃったよみたいなことが起こるかも、撮り直しをしないので、そうっていうの一応決めてるんだ、今回もでやってるんだけどさ、で何話そうかなってやっぱ考える、ちょっとねグダグダになりたくないなってのもあるからさ、その時に去年のをちょっと聞いてみたの。自分が撮ったダラダラジオの卒業式をね。で、その時には、すごいみんなに対するありがとうの気持ちが溢れてて、俺は去年、この時期にね。本当にみんながいなかったら続けてこれなかったし、だから、それがすごい伝えたかった。で、一番伝えたかったのは、その人生っていうのは、51% の幸せと 49% の不幸せでできてるんだよって。紙一重なんだけど、いいことの方が絶対多いんだよっていうのをね、伝えたくて、それをね、話しました。中心としてね。で、今年も去年以上にみんなへのありがとうの気持ちは強いです。すごく強い。で、去年よりもね、見てくださる方も、見てもらえる回数とかもたくさん増えたし、で、いろいろね、この動画をきっかけにして、例えば今、前告知はしましたけど、そのリクルートさんの受験サプリの先生やらせてもらったりとか、ね、いろいろあるんで、これからもちょっとね、またツイッターとかでいろいろ話していきますけど、いろいろ新しいことが始まっていく。で、そうやってやってこれたのも、絶対みんながいなかったら続けてこれなかった、俺は。だって心折れてたもん。だから、そう考えると、すごい感謝の気持ちが出てくるんだけど、でも、去年とはちょっと違うの。で、それをね、すごい戸惑っていて、実は。あれって、なんか違う、なんかしっくり来ない、と思ってね、すごいね、一週間ぐらい悩んでたの、実は。なんだろう、この気持ちいいと思って。で、やっとね、昨日あたりにね、ある答えが出た。で、それが何かっていうと、ありがとうっていう気持ちのもう一歩先にあるものを伝えたいなって思ってる気がしたの、自分が。で、それは何かっていうと、やっぱりもう30になったっていうのもきっとあるんだよ。それもきっかけになったと思うんだけど、みんながこれから歩んでいくでしょ、自分の道を。で、自分の道を歩んでいく上で、なんかアドバイスではないんだけど、こういう考え方をしてごらんって、そういうのをちょっと話したいんだろうな
っていうのを思った時に、ああそっかって、ありがとうって気持ちもそうなんだけど、何かプラスになることを伝えられたらなって。でもプラスになるかどうかなんて、その受け取りのね、受け取ってくれるみんなのさ、それぞれだと思うんだよ。で、100人いて100人がためになったっていう話は絶対に無理だから、そんなことは。だけど一人でも多くの子がね、ああなるほどって、そっか覚えとこうって思ってもらえるようなことを話したいんだなと思って、でちょっと悩みが変わるわけだ、そっから。で、じゃあ何話すかなって考えた時に、やっぱり自分がこの1年歩んできたことを振り返って、ああこういうことがあったなってことは、みんながこれから歩んでいく上でそういうことが起こるかもしれない。そう、だからこういうふうに思った時にはこういうふうにしていくといいよとか、こういうふうに考えていくといいよっていうのをちょっと伝えられたらなと思っています。はい、なのでね、ちょっと去年みたいな感じではないかと思うんですけども、まあその辺もね、許していただきながら、あとはね、どうしてもやっぱり卒業するみんなに話したいことっていうのは、一個の固まってる思いがあるんで、同じことになっちゃうんだよね、去年と。同じような話をしてしまう。で、おそらく、去年の聞いてくださってる方も結構いらっしゃるのを知ってるので、だから余計に違うことを喋りたいんだろうなっていう感じはしてる。うん。だから、まあもしね、まだ去年の聞いてないっていう方は、一応ね、下にはリンクは貼っておこうと思うんですけど、まあ、去年のも今俺が持ってる思いのまんまなんで、それがさらに強くなってる。で、それプラス今年は違うことをみんなにね、伝えられたらと思います。じゃあごめんね、前置き6分もなんで話してしまいましたが、じゃあ行きましょう。で、伝えたいことはですね、みんなが、まあ、これからね、高校に進学する子、もちろん中学校進学、大学進学、専門学校進学ね、まあいろいろあると思います。で、まだまだ長い人生があるでしょ。で、その自分の人生を歩んでいく上で、こう今の段階で夢があることか、まあ、夢がないことね、それぞれあると思う。で、それは別にどっちでもいいと思ってる。俺は高校入るときにその明確な夢なんて持ってなかったからね。で、自分の道を歩んでいくときに、そうなんだ、順風満帆に行くことってやっぱりなかなかないんだよね。例えば言い方が悪いけど、自分の進んでいこうとしてる、そのモチベーションをそぎ取られることもあるし、ある人の存在によってね、それは誰かはわからない。とか、こう行きたいのにこう行けないとか、あとは複数の道があってどれに行ったらいいのかわからないとか、いろんなことに悩んで、どうしてもその場で足を止めてしまう時が出てきます。で、俺がね、一応この YouTube の活動はもうちょっとで、あと3ヶ月ぐらいで丸3年になります。この動画を投稿し始めてね。で、何度も何度も話してることなんだけど、最初の頃は本当にね、教育関係者の人にね、めちゃくちゃに言われてたんだよ。そう、やる意味がないって、誰が得するんだこんなことをしてとって言われ続けてたんだけど、でも自分の信念もあったし、あとは本当に少数だったけど、応援してくれる自分の親友とか教育関係のね、知り合いの方とかがいて、で、そっからスタートした。で、それから見てくれるかね、人がちょっとずつちょっとずつ増えてって、最初の頃なんか1日10回とかだったんだよ。24時間で10回しか見てもらえない。そういった日々が続いてたけど、ちょっとずつちょっとずつ見てくれる子が増えて、そしてみんながね、あったかいコメントを残してくれて、で、それに励まされて、ここまで来た3年間だったの。で、もうね、これも今振り返った時に、まあ思うことだし、よく言われてきたことなんだけど、もっと近道があったんじゃないかと。なんでそんな遠回りをしてるんですかって言われたりもすることもある。確かに自分がね、俺が歩んできた道のりを過去を振り返った時に、あそこは遠回りだったかもなって思うことはある。実際に。でも、遠回りって別に悪いことじゃないと思うんだよね。それが損なのか、時間が損してるのか、そんなことはない。遠回りしたからこそ、だからその道を通ってきたからこそ見えた景色ってのがたくさんあったから。それにね、さっき言ったこう選択肢がね、自分が今から歩んでいこうっても選択肢がたくさんあるとき、どれに行ったら一番楽なのかな、どれに行ったら一番近道なのかなって、どうしても人は考える。効率的なところに行きたいからね。でもそこでどっちだろうって悩んで足を止めてる時間の方がもったいないと思うんだよね。なぜなら、行ってみて振り返らないと、それが遠回りだったかどうかなんてわからないんだよ。行ってみて、あ、なんだよ、あっちの方が近かったのかって思うことはあるけどね。うん。
だから俺はね、もちろん何かをするときに慎重に情報を収集して考えなきゃいけないことはたくさんありますね。闇雲に走り出して落とし穴に落ちるとか、それはもったいないからね。けれど例えばある程度調べて情報も仕入れてで悩むと、そうなったときには本当に悩む人とかは1ヶ月2ヶ月もっと半年1年とか悩む人もいるんだよ。でもその1年があったら遠回りだったとしてもある程度歩んでってもしかしたら振り出しに戻るかもしれないね。その先が行き止まりで行けなかったかもしれない。でもさっきも言ったようにそこで見えた景色がある。そこで見えた景色によって得られたものは絶対にあるんだよって思うの、自分の活動を振り返った時に。だからね、何が言いたいかっていうと、みんながこれからねその自分の道を歩んでいく時、もちろんそれが学校や進学就職いろいろある、これからいろんなことがある。その時に悩むことって絶対あるんだよ。もうね、歩んでってよしこの一本道ってそううまくはいかないから。それに一本道だったとしてもその道に何があるか分かんないから怖いしね。うまくいかなかったらどうしようとか、失敗したらどうしようって思うのが普通だから。けれどさっきも言ったように、行ってみないか分からない。行ってみて振り返ってみなきゃそれがね遠回りだったのか近道だったのかも分からないので、なのでひとまず一歩を踏み出すっていうのをやってほしいなと思います。まだまだ自分までも30になりましたけど、みんな例えば中3で今度高校生になる子だったら15歳でしょ。俺の半分だしまだこれからの人生はね、本当にいろんなことがあるんだよ。本当にいろんなことがある。もちろんいいことも悪いことも。でもさっきね、去年も話したって言いましたけど、いいことの方が絶対多い。それが人生だから。だからこう嫌なことが続いて、あ、もうマジ無理だわって、もう嫌だわ本当にとなってしまったとしても、ぐっとこらえて、絶対いいことがあるこの後って、そうっていう風に思って踏ん張ってください。で、踏ん張りきれなかったら、もうなんかね、去年と同じこと言ってるからね、ちょっと恥ずかしくなってくるけど、踏ん張りきれなかったらいつでもおいで。ここにいるから。俺は絶対ここにいるから、 YouTube のねここにいますので、相談というかメールでもね送ってもらえたらと思います。っていうのがね、一番伝えたかったことかな。で、なんでこんなことを伝えてるかっていうと、自分がね、俺すごいこう考えて考えて考えて悩んで悩んで悩んで無駄な時間を過ごしたってことが多いから。でもこの YouTube の活動に関しては、こう YouTube に自分の授業動画を投稿したら役に立てるんじゃないかって思った翌日には撮ったの。そう、ひとまず撮ってみようと思って。だから最初の動画はね、今でも YouTube に残ってるんで、俺が1本目に上げた数学の動画、数学の、あ、多分数学の動画だと思うんだけど、ひどいよ本当に本当にひどい。だから今振り返ればあれをね、あんな動画で誰も見ねえよって思う。でも思うけど、その失敗があったから今があると思うんだよ。そう、だからみんなもたくさん失敗してとは思わないけど、失敗したっていいじゃん。失敗したって死ぬわけじゃないんだからね。なのでこれからみんながね、どういった道を歩むかはわからない、それぞれ違うから。でもみんながね、みんなの道をみんなそのそれぞれらしく、そしてできる限り少しでも多くの笑顔とともに歩んでもらえたらと思っております。はい。そしてもちろんね、大学生のになる方とかね、まあ、社会人の方なんかはもうね、力になることはできませんが、高校生になる子に関しては数学しか自分は取れませんけど、高校はね、その辺でも少しでもね、少しでも力になれたと思ってますので、今後もどうぞよろしくお願いしますっていう感じです。そう、でもね、今話しながら変わるんだよね、話したいことって。そうで、今年は泣かないって決めてるんで、もう今年は泣かないっすもん去年はね、去年もうるうるしちゃってもうどうしようもなかったから。そう、でもね、ちょっとだけ干渉にしたっていいですか最後ずっと言ってっけど、本当にみんなありがとう。やっぱね、見てくれる方が増えると、やっぱりこう嫌なことがもう増えるわけなんだよね。で、きついものもあるわけで一応ね、こう知り合いの方とかにはコメントは見ない方がいいとか言われてるんですけど、でもできる限りやっぱ目は通したくって、
できる限り見るようにしてるのね、全部。で、まあ、全部見れば嬉しいのが、自分の場合はね、95% ぐらいは嬉しいっていうか、ね、温かいコメントなんですけど、残り 5% は嫌な思いをするわけですよ。で、その時に、やっぱり、うってなるんだよね。そうそうそう。で、それが、例えば自分が落ち込んでる時とか、こう、なんかプライベート的なところでうまくいかない時ってあるんだよね。なんか、泣き面に蜂って言葉ありますけど、嫌なことの時って嫌なこと重なるんだよ、本当に。本当にね、なんでそんなダブルパンチ、トリプルパンチ来るのみたいなことが起こるんだけど、でもそういった時に、いやって諦めちゃいけねえって、頑張ろうもう一回って思わせてくれたのは 120% みんなの存在だったから、もう間違いなく本当にそうだった。だから去年と同じこと言ってやがるよみたいな感じもすると思うんだけど、でもね、感謝してもしきれない本当に。だから、きっとね、これからも迷うんだよ、俺。30にもなった大人なんだけどね。30にもなってんだけど、ぐだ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 悩んだりとか、迷ったりすると思うんだよね。けれど、やっぱり、なんだろうな、すげえポジティブに捉えると、みんなが支えてくれてるというか、応援してくれてる一人一人の子がいるのを信じて、あって、ここで俺がさ、辞めちゃったらダメじゃない？そうそうそう。それに、自分の姿で、夢が叶うというか、やってったらなんかできるっていうところを見せたいんですよ。で、去年もね、同じ日、このダラダラって卒業式の時も言ってましたけど、この1年で、1年間続けてきたらまた変わったんだよね、やっぱり。うん。だから、周りの人がどんだけ無理だとか、ダメだとか、ね、違うって言ったとしても、そこに自分の信念と、そして少しずつ増えていく、応援してくれる人が出てくれば、継続してたら何か変わる。ね。変わってるから、俺が実際ね。で、これから、まあ、ちょっとごめんね、高校生になる子だけに前提で話しちゃいますけど、これから高校生になっていくでしょ、みんな。高1になっていく子たちが、高1が終わるとき、ちょうど来年の今頃ね、のときに、あ、ハイシさんまたちょっと変わったねって、あ、ちょっとまた先進んでるじゃんっていう姿を必ず見せるから、絶対に。けど、その1年間の間にはきっとある、いろいろ紆余曲折あると思うんだけど、でも自分の姿で見せると決めてるので、生意気な言い方ですけど、俺も頑張るんで、本気で頑張るんで、みんなも頑張るっていうか、とにかくメリハリつけて楽しい生活を送ってください。で、少しでも笑いがある、そして自分が笑える、そして自分の笑いが周りの人一人でもね、多くの人に笑いが伝染するような人になっていってもらえたらと、そしてそんな人生を送ってもらえたらと心から願って終わりたいと思います。はい、よし、泣かなかったでも泣きそうだけどでは締めましょう。今回はハイチのダラダラジオ第78回、テーマ平成26年度卒業式ということで喋らせていただきました。今回もね、ここまで聞いていただいて本当にありがとうございました。一発撮りって決めてるんで、あとで一応聞いてみるよ。聞いてみてグダグダでもこのままアップしますんで、もしかしたらね、内容的にひどかったかもしれないんですが、少しでも、何かしら少しでもみんなのプラスになれることを願っております。では、最初にも言いましたけど、こう音楽のね、はつけれてるかわからないです。で、もしかしたら去年のように最後ちょっとね、音楽の歌詞なんかをつけれればいいなとは思ってますけど、まあ、ちょっと状況わからないですが、ひとまず今回はこれで終わります。次回はまだ何撮るかわからないです。はい、では今回はこれで終わります。以上です。ハイチでした。本当に卒業おめでとうございます。ありがとうございました。